TikTok よかった、嬉しい、見てくれてありがとう。昨日はね、きん昨日か、そうお昼くらいにあげた。もうすぐ通所だね。後期だるまありがとう。あ、なんか団子がある、たっ三色団子。あ、お花見になってる。なんかおしおちゃん、なんか変わったね、いつの間にか。ギフトがかなたもありがとう。通所楽しみだね。やばくない通所。あと少しですよ。なんか変わってるよね。だってさ、この間一昨日の時はなかったもん。春だね。TikTok 見たよ、ありがとう。サルト見てくれて。ね、寒い。久しぶりに始めた通信。ナポよろしくね。マジ寒いよね。やばい。意味わからん。意味わからん寒い。今日マジ寒いよ。水曜日東京でも雪らしい。え、うん、水曜日って、え、通所の日ね。やだー、待って、無理かも、生きれない。寒いのは嫌。さくらちゃん TikTok 見てくれてありがとう、嬉しい。え、やばい、やばいって、最悪。でも、え、待って、でも待って、寒いわ。リサの格好終わった人生。終わったわ普通に。あ、リサだけど山積んだ。あ、お花、あ、お花、桜。ありがとう山積ん、山積んに書くね。え、終わったよマジで。でもリサはそれを着るってもう決めてるから着るんだよ。でもマジで寒いよ、終わってるマジで。春って感じだもん、春春。あ、おめでとう誕生日。寒いって。でも行きにその格好しなければいいんじゃないね。だからその上からなんか着るか変えればまあいいんじゃん。ね、薄着なう。ダメダメ、ね、寒いマジで。ありえん、もう寒くて無理、やってけん。なんでこんな寒いの、意味わかんない。マジでさ、服装むずいしさ、なんかこういう気候だからさ、なんか風邪ひきそうになるよね。ひいてないけど、むずい。なんかさ、なんで車がめっちゃ揺れてた、風で。やばくない、寒暖差やばい。なんか着ます、うん、着た方がいい。ね、マジ寒い、本当にありえん。寒いよ、寒い寒い。夜景見てきた、最高だね。昨日の気候が良かったくない？鼻詰まった？ノロノロのオンライン。あ、ゆうりよろしくね。ありがとう。花粉やばい？来てる花粉。なんかね、ゆりさ、花粉はないんだよね。やっぱり。でもなんか、普通に
寒いからなんか風邪ひきそうじゃないっていうところはある。寒い。カレー食べたの？いいね。もう寒い。もうこうなる。わかる？なんかおかしくなるよね。マジ。なんかさ、寒いとさ、マジおかしくなんない？なんか全部がこうってなる。わかる？皆さん嬉しい、見に来てくれてありがとう。寒い、最近おかしくなりすぎ。え、なんかもうなんかって感じになるのよ。ね、寒い、本当に無理。ああ無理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 。何でもおかしくなる。なん、うん、何でもおかしくなる。切り抜き？え、なんかリサも流れてくる。何？どうして？よ、うん、ずっと寒いよ。はい。リサだけの山つん、お誕生日おめでとう、ハッピーバースデー。うん、寒いよ。いたたた、おめでとう、ハピバだね。なんでハートにしたんやろ、ハピバ。おめでとう、ヤマツン、ありがとね。通称楽しいね。そこでまたお祝いするね。多分一言くらいは話せると思うよ。絶対に一言っていうか、まあ普通に話しそうじゃない？だからお祝いするね。あさって？やば、楽しみにしてるよ。ありがとう、山つん。リサは花粉症大丈夫？そうだね。あ、うん、大丈夫。なんか花粉は大丈夫、全然。友達も連れていくね。あ、お友達も、じゃあ紹介してよ、友達のこと。ありがとう、やっほー、ナッツこんばんは、マーもありがとう。寒い寒い寒い。うん、ずっと寒いよ。ある日突然来るの？嫌かも。目かゆくってなったりしない？認めな、うん、なんか大丈夫。通常で初めましてします。だってマーチョよろしく、ミルちゃんもよろしく、ありがとう。花粉症って油断できないよね。なんか突然ね来るらしい。あさって翼よろしく。いや、全然、みんなみんなもあの大事に、花粉症たち。やっほー、たかいっぱいハートありがとう、たくさん。7年目にして初めてのドキドキ。そう、通称は私もね、あの初めてなの。だからね、楽しみにしてる。寝坊したら終わりよ。うん、あ、桜餅じゃん。チャルモグ、どんな感じやろうか。寒い、通称寒いのだけが、いや本当にわかる。なんで本当に明後日、あ、モチベになってるの嬉しい。うん、待ってるね、お話し会とかも。なんか寒いとさ、なんか手のさ色がマジなんかやばい色になるの、わかる？マジ楽しみだね。イエイイエイ。え、なんか
え、なんかめっちゃ紫みたいな色になんない？不健康不健康色になる？ならない？え、そうでしょ？なるってば。え、なんか変な色にならない？赤、ピンク、紫みたいな。落ち着いた。あ、あやばありがとう。ならない？え、嘘でしょ？え？本当？いや、なってるんじゃない？そんな言いながらみんな。ゆうり、ありがとう。ならない。ならないの？なんで？え、なんかめっちゃなるんだけど、りさ。なんか、あ、え、わかる？末端冷え性。りさも末端冷え性。なんだよ。だから一緒？みーちゃん、今日も大好きだって、ありがとう。白くは、え、いや、なんか、白くはね、なってならない。なんか、マジで、なんか、冷えてますよねって感じの色。ゆりなちゃん、ありがとうね。嬉しい、見てくれたの？ありがとう。死にそうな色になってる。え、だよね。なるよね。なるって。実際。ゆみちゃん。いや、赤、まあ、ぽい。今お顔白いよ。寒かったからじゃない。ならない？ならない。いや、そうだね。冷え性の方しかわからんっぽい。冷え性です。とっても。なんか冷え性すぎてつらい毎日。新しいリサのボイスがツボ。通称かわいい系です。真冬に外で仕事。え、でも絶対無理だと思う、リサ。本当に無理、耐えれない。そう、無理よ。白く願って。あ、じゃ、白くなっての先を言ってるんだ。え、冷え性？冷え性だけど普通の色。困ったね。はあ、寒い。毎日寒いね。体温めよう、みんな。寒い。なんか今日首長い。急に 靴下履いても足だけ冷める。え、めっちゃわかる。こたついいね。花粉症じゃない。え、なんかさ、首今日長くない？ どう思う？ね、今日首長くない？服か。寒くて、こたつね。こたつリスあったら多分マジで出てこない。首長い日説ある？え、もう長くない？結んでるからか、髪。長いかも。長いよね。なんか首。そう言われると長い。長いよね。なんか、なんで。嘘。なんか首長かないけど。まあいいか、首短いよりいいのかな。まあまあ。カメラの位置変えてないけど。首伸びた。ウェーブあるあるらしい。ああ、そうかも。リサウェーブ。ですね。え、そう、リサ、ほんとやっぱ髪結んでる方がね、マジでね、
引き締まって見えます。あ、ちょっとあ、そう、下目だね、2つが。うん、今日ハートありがとう。ん、骨格はウェーブだよ。うん、ここから巻いてないからっていうのもあるかも。なんか巻いてるけどなね、下取れたよ。結んでる方が好き。なんか結んでる方がね、シュッてなる、見えますよ。あ、木村ありがとうね、クマ。木村に書くよ。そう、マジで、そう、バランスがよく見える、そっちの方が。今日は特に首が目立ってる。え、だよね。なんかリサもなんかこの配信つけてこの画面見て思った、すごい、なんか首だ首だもうやばい。木村待ってて、木村、この間お話しありがとね、来てくれて、オンライン話し。え、なんかあんまりそんな鏡をなんか、まあメイクするときとか見るけどさ、なんかそんなさ、マジマジ見ないよ、首とかまで。配信でこうやって見てるとさ、なんか、え、伸びた首、あ、まあいいことかなんだこれ、首見ない。木村書いてほしいことある？木村成長期なの？首が？そんなことある？ねえ、寒い、ずっと寒いって言っちゃう。首細いとかある？最近リスしか見えない量。え、怖いね、なんか。お話しかありがとうね、ありがとね、こちらこそ嬉しかったよ、来てくれて。あのショールームでいつもね、来てくれてる方ですかって聞いたら、そうだよって言ってくれて嬉しかった、ありがとう。また来てくれる？首痛いの？大丈夫？今日おもろい？おもろいの？おもろいか？TikTok よかった、だって嬉しい、ありがとう、さきちゃん見てくれたの？ありがとう。毎日見てても気づかないけど1年後すごい首長い、怖いかも、怖いかも。ツインテール好き？うん、寒い。目ハートにし。お団子持ってんのね。明日仕事したら休み。あ、いいじゃん。モチベ高い。やった、さくらちゃん。みは最近出てきてる。あ、ありがとうね。見てくれてるの？みは。ありがとう。横顔がいい？ソルと話そう、また話そうね。愛知頑張るね。気合い、本当に通信楽しみね、会おうね、早く。よっちゃん、首長くなりすぎて森さんのこと、え、優しい、ありがとうね。じゃあもっと首長くなってもよろしくありがとう木村。はい、木村お話し会ありがとう、ありがとう、こちらこそ嬉しかった。まさか木村がオンライン話し会来てくれるっていうのを知ってなくて、と現れて嬉しかったし、あのいつもショールーム来てくれてたから分かったよ、いつもありがとうね、見に来てくれて。またゆっくり話そうね木村、ありがとう。
ありがとね。有明来てくれるの？楽しもうね、絶対に。有明はツアーファイナルだからね。もう愛知が終わったらね、もうファイナルになっちゃう。早い。今のところのツアーはね、本当にどれも本当になんか、まあ、いつもツアーは楽しいって思ってるんだけど、なんかもう早い早いよ今回はね。やっぱアリーナツアーだったからまだ終わってないけど、いろんな演出があって、いつもと顔が違う、首の中で次は何だろう、何が違うんだろういや本当に本当に迷ってるの名古屋。いやー来てほしい名古屋はね。いやずっとだけど、やっぱりどの公演もまだ今全部違うから、その愛知はやっぱ愛知でしかやらないとかっていうのがあると思うし、今までもそうだったんだけど、だからまあそれでね、ちょっとあれだったらあれかもしれないけど、うん、あそう、こんばんは。あ、ゆうとありがとう。あ、タワーさんもう一人誰だろうか。あ、ゆうちゃんだ、みやおりゆうちゃん、ありがとう教えてくれて。迷ったら絶対に来た方がいいよ。来て後悔はない、言っとくね、一応言ったからね絶対に、マジで初日もすごかったくない？ウルレアをやったんだよ、びっくりだよ。リサもやると思ってなかった正直正直やると思ってなかった、本人も。もうやんないかもよ、ウルレアはね。ガチャガチャ回してウルトラレアだ。はい、せーの、マジのレア。 BPM もね、まあ今後やるかな。自分が参加してってなるのはやっぱ折り面がいるからなっていうところがありますね。はい、見たかったゆうちゃん、通信よろしくね。みく気をつけてきて。ゆうちゃん書いてほしいことある？ゆうちゃん何、桜くれたのかな。初めて今回のツアー全部、ありがとう。みきゃんカップリングみたい、桜か、ありがとう教えてくれて。桜だね。いやー本当にね、名古屋も緊張しますよ本当に。やっぱりその時にしか見れないというものが今回は特にあるのでね。サービス指揮者みたいこれねあれやばい。ちゃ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 んちゃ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 ん、あ、ゆうちゃんいる？ライブは何のだからね。名古屋と終わらせ、今日ありがとうね、会えるの。あおみくちゃん真剣、自分の誕生日に、あ、よかった、お祝いできて、っていうか嬉しい、っていうか、ま、よかった本当マジで。通所楽しみ、頑張ってる、お仕事とかどう？頑張ってるの？会場も神戸と武蔵野、違うね違うね、うん、今頑張ってるよ愛知に向けて。通信ながら楽しみ、ありがとうね、元気でいてみんな、頑張ってる、えらい偉いよ。寒いから気をつけてねみんな、みんなも本当にやばいから。急にマジで今日とかもありえん寒いし、なんか普通にえって感じじゃない、夏、この間まで春、夏は違う、春来たと思ったら違ったから。はい、宮森ゆうちゃんお誕生日おめでとう、ハッピーマン
おめでとう、お祝いできてよかったよ、ありがとね。おめでとう、よかった、お祝いできてありがとね、ゆうちゃん。お仕事頑張ってて偉いよね。たまには息抜きもしてね。よかった、お祝いできて、おめでとう。おいしいのをたくさん食べてね、いっぱい。ありがとう、おめでとうございます。こんばんは、名古屋のつ…え？マジ？どうして？イコラブはそんなことないのに、晴れのグループなのに。山手線でも止まってるしね。明日やばいらしい。え、明日ってさ、動くのかな電車。え、今も止まってんの？なんで？風で？風なのかな。あ、え、火事？え、どこで？大丈夫？あのさ、風が強いからかな、やっぱり風で。あ、よかった、これから。うん、そっか。え、線路内。やばいじゃん、線路内の火災はやばいね、普通に。電車今日火事やばかった。え、火事やばいやし、やっぱ。かなた、ありがとね。あゆみちゃん、ありがとう。みんないちごのアフタヌーンティーとか言ってて、リサを連れて行ってくれてありがとね。嬉しかった、いっぱい見てるよ、いつもポストとかたくさん。うん、怖い上司の人、負けないように頑張ろう、絶対に勝とうね。投稿して。ツイン好き？そろそろ時間？早かった。うん、ありがとう、いっぱい時間教えてくれて。ランキングを読むよ。はい、13位、タカニ、12位お米、11位 MKT、 10位チャルモグ、9位タカ、8位ヒロミ、7位カツエ、6位お塩、5位ザンマイちゃん、4位カナタ、3位宮森ゆうちゃん、2位木村、1位アリサユキの山つんでした。おめでとう、お誕生日、山つんと宮森ゆうちゃんおめでとう。そして木村、ありがとね、お話し会もこの間来てくれて、今日の配信も来てくれてありがとう。なんか寒いからさ、みんな毎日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 あったかくしてお家とか出てね。次会えるのは通所ですかね、あさって会える方楽しみにしてます。ということで、みんなもあったかくして、マジでお風呂入ってあったまろうね。もう寒いから、リサもあったまるお風呂に入って。あとは、あ、そうそう、あ、日テレさんのね、冠番組さんばっかり、今回は初回なのでぜひご覧ください。ということで、ありがとうございました。また配信したいと思います。ありがとう、おやすみ、楽しみにしててね。番組もあと10秒ぐらいあった。ゆっくり休んでね。明日お仕事の方も頑張って、一緒に頑張ろうね。バイバイ、おやすみ。コメントも見るね。